こんにちは、縁カタローチャンネルです。オリコンの2022年12月11日付の演歌歌謡曲 CD 売上ランキングが発表されました。その内容をまとめてお伝えしていきます。このランキングの集計期間は2022年11月28日から2022年12月4日です。今週は一体誰がランクインしているのか。それではランキングスタートです。第20位、あなたに乾杯、川上愛。発売日2022年11月23日徳間ジャパンコミュニケーションズ。第19位、一杯のジュテーム、秋元純子。発売日2022年10月5日キングレコード。第18位、女の嵯峨の字、つぶきみゆ。発売日2022年10月26日日本クラウン。第17位、発車のベルが長すぎる、三岡翔太。発売日2022年10月9日10月19日定築エンターテインメント。第16位、あいあい傘、松前ひろ子。発売日2022年11月23日徳間ジャパンコミュニケーションズ。第15位、君恋列車、二見総一。発売日2022年11月2日日本クラウン。第14位、一枚の切符、竹島ひろし。発売日2022年6月15日定築エンターテインメント。第13位、北風よ、福田光平。発売日2022年11月2日キングレコード。第12位、涙の純情、北川悠仁。発売日2022年11月23日キングレコード。第11位、コール付き、滝川舞子。発売日2022年11月23日コンコロンビア。第10位、誘惑のスキャンダル、瀬口祐樹。発売日2022年8月24日日本クラウン。第9位、
涙忘れ、大石まどか。発売日2022年11月30日日本コロンビア。第8位、二代目木村哲治。発売日2022年11月16日日本クラウン。第7位、誰に愛されても山内圭介。発売日2022年3月2日ビクターエンターテインメント。第6位、一泊二日入山明子。発売日2022年10月19日定築エンターテインメント。第5位、甲州寺氷川きよし。発売日2022年7月26日日本コロンビア。第4位、浮き草の船岩本久美。発売日2022年11月16日キングレコード。第3位、君を奪い去りたい純烈。発売日2022年2月9日日本クラウン。純烈2022年の勝負曲君を奪い去りたいの EFG タイプが発売。中でも F タイプのカップリング曲には年内で純烈卒業を発表している小田井良平さんのソロ曲合言葉を収録。 G タイプには純烈とダチョウ倶楽部によるプロポーズと芸人の有吉が1996年に発表した大ヒット曲白い雲のようにのカバーが収録されています。第2位、淡月原田由里。発売日2022年11月30日キングレコード。日本作詞協会によるコンテスト日本作詞大賞新人賞に応募された1745通の中から厳選された2作品を音源化。淡月は朝に消えゆく月を男女の別れになぞらえた切なくも格調の高い正統派叙情演歌。嘘つき傷つきは好きな男性に甘える女性のいじらしさを少しコミカルに描いたほのぼの作品。原田由里本来の魅力を存分に盛り込んだ楽曲に仕上がっています。第1位、冬岬花咲雪見。発売日2022年11月30日日本クラウン。コロナ禍の中で苦しみながらも SNS 情報発信や歌唱可能な
施設でのキャンペーンの実施、アコースティックライブなどの自己発信型の企画で歌える現場を作り、根強く活動を継続してきた花咲雪美の新曲冬岬は、道ならぬ恋を抱えた女性があの日二人で来た冬の岬を訪れ、だるま夕日に自分の思いを重ねる素晴らしい作品です。皆様ランキング入りおめでとうございます。ご視聴ありがとうございました。